こんにちは。チベットテレビのテスモです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ケンポ・スナムテンベル議長は仏教弁証学研究所の創立50周年と高等チベット学大学の創立25周年の合同創立記念式典で演説しました。第5回ジュネーブフォーラムは成功裏に終了しました。ホアン・ユリー氏率いる台湾民主財団の代表団はチベット亡命議会を訪問しました。情報国際関係省の秘書であるカンマチュイン氏は国際ウイグルフォーラムで中国の中国化政策を深刻な人権侵害と非難しました。スナンフラッシュ代表はロンドンでチベット子ども村の卒業生協会によるカスルジツェンペマシーの祝賀イベントに参加しました。アルナチャルプラディッシュのチベットサポートグループは新会長にタルタラク氏、事務総長にニマサンゲ氏を選出しました。先週金曜日、さらにある高等チベット学大学において、仏教弁証学研究所の50周年とその分校である同大学の25周年の合同創立記念式典が行われ、キャブジェ・ガンデントリー連邦地のご臨席のもと、ケンポ・スナムテンペル議長が演説しました。主賓のキャブジェ・ガンデントリー連邦地とケンポ・スナムテンペル議長、特別ゲストのダライラマ法王のガンデンポーラン財団の秘書であるロブサン・ジンバ氏、仏教弁証学研究所と高等チベット学大学の創設者、ロブサン・ギャツ先生の生まれ変わりであるツェニー・ケントゥル・テンジン・セテン・リンポチェ、仏教弁証学研究所の所長のゲシ・サムテン・ギャツォ、高等チベット大学の校長のパサン・ツリン氏、その他来賓、教職員、学生、卒業生が出席し、この重要な節目を祝いました。ケンポ・スナムテンベル議長は演説の中で創始者であるロブサン・ギャツ氏の多方面にわたる功績をたたえ、ダライラマ法王のご指導のもと、チベットの言語と宗教を守るために多大な貢献をされたロブサン・ギャツ先生の業績を振り返りました。仏教弁証学研究所は1973年にダライラマ法王14世によって設立され、ロブサン・ギャツォ氏に設立と指導を任せました。1991年、ロブサン・ギャツォ氏はすでに成功を収めていた研究所の活動を発展させ、さらに新たな支部である高等チベット学大学を設立しました。超チベット政権情報国際関係省とチベットロビージュネーブによって共同で開催されたジュネーブフォーラム2023年が10月27日に閉幕しました。閉会式は情報国際関係省のノルジンドルマー大臣とジュネーブの台北文化経済代表団の総代表ニコールズ・スーによって主催されました。フォーラムでは人権の衰退、中国支配下の地域と題して中国支配下の地域における人権状況について議論されました。また、公営封じる中国の同化政策と人権擁護者への弾圧、発展下、新植民地化下、チベットと中国支配下の地域、中国のグローバルな足跡、監視と国境を越えた弾圧というテーマでセッションが行われました。今週の月曜日、台湾民主財団の代表団がチベット亡命議会を訪れ、ケンポ・スナムテンペル議長、ドマツリンティカン副議長、常任委員会のメンバーと会談しました。代表団は台湾民主財団会長のホアン・ユリン氏、海外報道文化教育基金の顧問であるウ・コーペン氏、台湾民主財団副会長のウ・ピンツォン氏から構成されていました。また、台湾チベット事務所代表のケ・サンギャン前氏も同行しました。ケンポ・スナムテンベル議長は代表団を歓迎し、台湾人、チベット人、ウイグル人及び内モンゴル人が協力して中国政府の政策における曖昧さを世界が認識する必要性を強調。さらに代表団にインド及び海外の台湾大使館へチベット亡命議会代表団の会合や訪問、またはチベット亡命議会での台湾代表団の受け入れについても説明しました。
ドルマツリンテイカン副議長は、亡命チベットの民主主義の発展について代表団に説明し、ダライラマ法王が努力された結果であるチベットの政治の民主化について詳しく説明しました。超チベット政権情報国際関係省の秘書、カマチュイン氏は10月31日に東京で国会内で開催された国際ウイグルフォーラム国際議員大会で基調講演を行い、異なる動きの連帯を模索することによる同盟の構築について述べました。会議にはチベット亡命議会議員のドジェステン氏、ダライラマ法日本代表部事務所代表のアリア・スワンギャルプ博士及び国際チベットネットワークのロブサン・ヤンツォ博士らがカマチュイン秘書と共に参加しました。カマチュイン氏は基調講演でチベット人とウイグル人など中国共産党政権に統治されているグループの民族的アイデンティティが組織的に抹殺されていることに懸念を示しました。カマチュイン氏はこれを深刻な人権侵害とし、中国共産党政権は中国共産主義政権を世界の経済と政治の明らかな脅威であると強調しました。10月30日から31日にかけて行われたこの2日間のフォーラムは、日本ウイグル議会連盟と世界ウイグル会議の共同で開催され、また中華人民共和国の人権侵害に積極的に取り組んでいる議員、政治家、人権擁護団体、市民社会の代表者、学者らが協力して開催されました。チベットの母への感謝の印として、スナンフラシ代表率いるロンドンチベット事務所のスタッフは、10月28日にイギリスにおけるチベット子ども村 TCV の卒業生協会である TCV アラムナイ UK の主催したラチャムクシュカスルジツェンペマンの祝賀行事に出席しました。在イギリスコミュニティの要請により、スナンフラシ代表は TCV の感謝書をカスルジツェンペマ氏に授与しました。受賞のスピーチの中でカス・ジェツェンペマ氏はチベット語とチベット文化の保護について助言し、チベット人同士の団結の重要性を強く強調しました。イベントの文化的パフォーマンスの一環として歌われた団結の歌の歌詞と法王のお言葉に言及し、ここにいるイギリス人はここにいるあなた方の中の誰であろうとカンパでもアムドでもウザンでもなくチベット人しか認識しないと述べました。カス・ジェツェンペマ氏は元教育大臣であり、チベット子ども村の代表としてチベット人ディアスポラ人口の約3分の1を慈愛の心で教育することに尽力した人物です。アルナチャルプラデシュチベット支援グループは10月27日にアルナチャルプラデシュイタナガルで開催された会合で、タニョン・タタック元大臣を議長とし、タルタラク氏とニマサンゲ氏をそれぞれ TSG の会長と事務局長に選出し、近日中に委員会を結成することを決定しました。TSGAP 会長は現職の議長カバキ氏が2021年10月22日に突然の死を遂げたため空席となっていました。出席した多くの社会活動家、企業関係者は2分間の黙祷を捧げ、逝去された議長カバキ氏のご冥福を祈りました。サンゲ氏とTSGAP 創設メンバーのアノグワンサン氏はチベットの現状とチベット人問題について強調し、アルゲ・クリミー氏が全国代表として率いる全国組織チベット人問題のためのコアグループと協議しながら彼らの様々な問題を取り上げていくことを強調しました。TSGAP のリリースによると、タラク氏はその目的と目標を達成するために団結心を持って組織を率いることを約束し、チベット問題を解決するための中央チベット政権の中道的なアプローチを支持しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。